起きて起きて、もう朝よ、遅刻するわよ。なんだよ。ただね、ここはうちじゃないんだよ。あ、すみません。サザエさんの夏休み、青森の旅。ああ、さすがに空気がカラッとしとるな。へえ、ここがサブちゃんのふるさとか。で、大丈夫かしら。何心配してるんだい。だってサブちゃんったら。うちの父と母が駅まで迎えに出てますから。でも青森駅って言っても大きいんでしょ。お顔も知らないし、わかるかしら。大丈夫です、すぐわかりますよ。あ、サブちゃんです。ほんとそっくりだ。おはようございます。おはようございます。磯野さんですね、お待ちしてました。なるほど、これならすぐわかるよ。乗ってください。へえ、ワゴン車ですか。ええ、皆さんでおいでになるってサブローから聞いてましたんで。これなら全員乗れると思って借りといたんです。まあ、レンタカーを借りていただいたんですか。いや、隣の実様の妹の娘の旦那の兄様の友達から借りたんですから、ご心配なく。あ、お兄ちゃん、結局誰に車借りたの。僕だってわかんないよ。無理もね、実はオラにもよくわかんねえんだ。夜行じゃお疲れでしょうし、この時間じゃまだ青森市内の見物には早すぎますから。とりあえず私どもの家で一休みしていってください。あ、いや、それじゃあ。でも青森特産のリンゴジュースを飲めば、いっぺんに疲れも取れますよ。特産のリンゴジュースですか。おいしそう。まあ、何ですか二人とも。申し訳ございません。サブローが言ってた通りの坊ちゃんだ。綺麗にしてるわね。チリ一つ落ちてないわよ。綺麗にしてますね。あんたの方が綺麗だよ。あーだー。おーい、サザエ。ママ、何やってんだろう。本当にもう結構ですよ。いいえ、ここは何としても私にやらせてください。ララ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 ラ。ここだね、伊佐坂先生が言ってたのは。そうね。おお、青森へ行かれるんですか。でしたら私の尊敬する太宰治が生まれた家をぜひ見てくるといいですよ。まあ、洒落た階段ね。太宰、ちょっとハンカチ貸して。あれほど言ったのにハンカチ忘れたの。サンキュー。おお、カツオ。何やっとるんだ。カツオったら私のハンカチにスタンプ押しちゃったのよ。どういうことだカツオ。いい記念になるから伊佐坂先生のお土産にしようと思って。なるほど、これはいいじゃないか。あ、あ、わしも一つ押してこよう。お父ちゃん。ここが桜で有名な弘前城ですね。そうです。天守閣を望みながらの花見か。なかなか不良なもんだろうな。あ、もしかしてあれが岩木さんじゃないかしら。そう、岩木さんです。津軽富士と言われてるだけあって、いい形をしてるなぁ。そうか、すまった。どうかしましたか。いやぁ、岩木さんは見る方向によってみんな形が違うんですよ。うちの方から見る三角の形が一番綺麗なんで、ぜひ見てもらいたかった。ひょいと、あんた、そら違いますぞ。わしの家から見る岩木さんの方がもっといい形ですぞ。いいえ、それならうちの方からの眺めが一番です。みんな自分の岩木さんが自慢なんだな。へえ。まったくみんな譲らねえんだから、前つまいますよ。さてと、そろそろ青森に戻ってピラミッドにご案内しますぞ。ピラミッド？三角です。ほんとピラミッドみたいだ。これ金魚ねぶたっていうのよ。これいくらちゃんのお土産にします。いいもの見つけたわね、タラちゃん。あ、私も欲しい。僕もこれ、香里ちゃんと早川さんのお土産にしようか。磯野くん、私の分は。ああ、花沢さんのもあったっけ。おお、あれが青函連絡船ですな。はい、そういえばもうそろそろ船が出る時間です。お兄ちゃん、あっちの望遠鏡開いてるわ。マスオ兄さん、ちょっとこれお願いします。あ、いいとも。
あなた連絡船が出るわよ。あれ？どうしたのお兄ちゃん。電話ボックスに階段がついてんだよ。コツは冬になると雪がいっぱい降るでしょ。だから雪が積もってもドアが開けられるように階段がついてるんです。なるほど、そうか。青森の人って頭がいいんですね。まあ。うわー、大きいです。これが昭和大仏ですか。そうです、この大仏様は日本一の大きさで世界一の美貌を誇っているそうです。そういえばどことなく僕に似てるな。まあ、ずーずーし。テレビや本で見たことあったけど、こんなに雄大で、見ているわしらにまで熱気が伝わってくるよな。これ、どうぞ。お酒ですよ。ああ、そうですか。では。ああ、ごちそうさまでした。あれは、鳴らし物だったんですか。駄菓子粉といって叩き鳴らしたり振る舞い酒を飲むのに使うんですよ。しかしなぜわしだけ酒を勧められたんだ。よほど飲みたそうな顔なさってたんじゃありませんか、お父さん。んー、バカ言いなさい。パパ、ママがいないです。あれ、今までいたのに。奥様、とにかく貯蓄です。物価はエスカレートしていく。10年先、20年先をよく考えてください。10年先、20年先。私やっぱり今買い物するわ。サザエの損得勘定。あら、もう赤がなくなった。貸してあげるですよ。ありがとう、タラちゃん。でも大丈夫よ。いいんですか。赤を使わないようにしないといけないのよね。使っちゃいけないですか。え、いいのいいの、タラちゃんはいいのよ。ほう。いらっしゃいませ。赤のボールペン1本ください。はい、かしこまりました。あの2本にしてください。はい。やっぱり3本にします。お互い家計は赤字続きですよね。いくらなんでも3本はいらないんじゃないのかい。これが節約になるのよ。カツオ、ボールペンが出しっぱなしだぞ。僕のじゃないよ、姉さんのだよ。3本も何に使うというんだ。家計簿をつけるとすぐになくなっちゃうんだって。お父さんたち、もう飲むのやめてご飯にするって。ええ、母さん、やっぱり効果があったでしょ。そうだね。予算はこのくらいだから、マスオさんのスーツを新調するとなると、私のは、あ、ダメだ、かかりすぎる。そうなると、無理か。私の服まで買える余裕はないわね。ただいま。おかえりなさい、カツオちゃん。いい。なんだろう、気味が悪いな。何かあったの？カツオはとっても可愛いなと思っただけよ。本当に？当たり前じゃない、弟ですもの。僕、カツオとお年玉残ってないんだ。勘づきおったか。ただいま。おかえりなさい。スーツはまだいいよ。買ってくれるなら靴の方がいいな。スーツ買わなくていいの？ああ、
靴がだいぶすり減っちゃっているんでね。靴だけなら私の服買えるわ。ありがとう、あなた。よくがないな、マスお兄さん。こういう時に買ってもらわないと。いいんだよ、ちょっとは家計を引き締めないとね。でも結局姉さんのものを買っちゃうんだから同じことでしょ。二人とも買えるんだったらそれでいいんじゃないか。それはそうだけど、気楽でいいな。ただいま。おかえりなさい。お土産ですか。パパの靴を買ってきたんだよ。二足も買ったの。マスお兄さん、引き締めてるんじゃなかったの。いや、予算内で2足買いたもんだからね。あ、それで絶対得だと思ったんだ。いい買い物したじゃないの。これも赤いボールペンの効き目だね。ん、マスオ君、いい買い物したそうだな。まあお父さんもお買いになったらいかがですか。いや、わしはもう少し履いてからでいい。あんまりみっともない靴を履いてないでくださいよ。あ、わかっとるよ。こっちはさらに効きすぎだ。カツオ、出かけるからタラちゃんのことお願いね。任せといて。お安くしときますから。もう。じゃあワカメ、タラちゃんお願いね。はーい。いってらっしゃいです。ちょっと姉さん。僕に頼むんじゃなかったの。ワカメに頼んだからいいわ。行ってきます。そんな。お姉ちゃん、おだちにお菓子買ってきてくれるって言うから。お菓子です。その方が安くつくと踏んだのか。淡泊を考えたんだな。私はマスオさんと違って、安いものを2足買うよりいいものを1足買うわ。その方が絶対持ちがいいもの。はおかえり。気に入ったものが手に入ったのかい。え、バッチリ。それはよかった。ほら、そそっかしいわね。お釣り500円のところ1000円くれてる。返すべきよ。交通費まで使って帰りに行くことないよ。間違っている。あんたこそ。やっぱり返しに行くのかい。そう、間違えて右を2つ入れてるんだもの。ああ、くたびれただけ損したかも。ん？これか、綺麗ね。こんにちは。あら、中島くん。この花なんて言うんですか？人長芽よ。花瓶に刺しておくと、うち中いい匂いがするのよ。僕が頼んでみましょう。いただけるの？任せておいてください。くたびれ損だと思ったけど、人長芽がもらえるのなら得した気分にもなるからいいわね。姉さん、中島が花を持ってきたよ。本当？中島くん、ありがとう。はい。直接の知り合いじゃないんで、次から次にツテを求めたんです。何事なの。ただほど高いものはないわね、母さん。よいしょ。